どうもこんにちは。ダイエットをサポートするために誕生し、結果にコミットするとのキャッチコピーで大々的にテレビコマーシャルが放送され、実際に結果にコミットした人の姿に衝撃を受ける視聴者が続出したライザップ。しかしダイエットに成功したからといって油断することはできません。ダイエットにはリバウンドという恐ろしいものが待っており、せっかくの努力が水の泡となってしまいます。もちろんライザップもリバウンドの心配がないわけではありません。油断して食べ過ぎてしまったり、自宅でダラダラ過ごしてしまうと、すぐに元の体型に戻ってしまう恐れがあります。そこで今回はライザップに挑戦した芸能人を対象に、激痩せとリバウンド衝撃ランキングをご紹介します。最後までご視聴よろしくお願いいたします。8位、井上和香。2003年に日テレジェニックに選ばれるなど、グラビアで活躍してた際には、その完璧なプロポーションと魅惑的なルックスから和製マリリン・モンローと称されていた井上和香さん。そんな井上さんは2012年に結婚、15年には長女を出産。ここ数年は充実していた日々を過ごしつつも、家事や育児と忙しい毎日で自身の美や体に対する意識が薄れていったそうです。40歳を前に女性としての美を諦めていいのか、綺麗なままが憧れだったんじゃないのかと自問自答を繰り返し、以前のような体を取り戻すことを決意しました。そこでライザップのボディメイクに挑戦。そして3ヶ月にわたるトレーニングで、80センチあったウエストがマイナス 15.3 センチの 64.7 センチになり、体脂肪率は 31.9% から 20.2% と美ボディを取り戻しました。体重は 58.8 キロからマイナス 9.7 キロの 49.1 キロと驚異の減量に成功しました。新 CM では、はみ肉のお腹を見せながら恥ずかしそうに佇む様子から一変、自信に満ち溢れ晴れ晴れとした笑顔で引き締まったプロポーションを披露。約9年ぶりの水着姿も披露しています。井上さんは産後からの体型の崩れで太りやすくなり、はみ出るお肉を隠しきれず水着を着ることを避けてしまい、プールが大好きな娘のスイミング教室も我慢させてしまっていました。このままではダメだ、私が変わらなくてはと思った時にライザップと出会いましたと語っていました。その後について調べてみたところ、現在も顔はすっきりしており、リバウンドはしていないようです。やはりもともとグラビアアイドルをされていただけあって、美意識が高いのでしょう。7位、佐藤仁美。佐藤さんは1995年に、ホリプロタレントスカウトキャラバンで、グランプリを獲得。その後、女優として数々のドラマや映画に出演し、中でも NHK の朝ドラには、トト姉ちゃん、ひよっこ、など5作も出るなど、常連として大活躍しています。バラエティでも親しみやすく、豪快な姉御肌のキャラクターで引っ張りだこです。そんな佐藤さんですが、38歳となり、お酒好きに加えて何事も長く続かないズボラな性格がたたり、体重 61.6 キロという体型に悩みを抱えるようになりました。40歳を目前に変わりたいと一念発起、ライザップでボディメイクに挑戦することにします。3ヶ月の期間で 61.6 キロから 49.4 キロと 12.2 キロの減量に成功。体脂肪率も 35.1% から 24.6% と大幅に下げることができました。新 CM ではブヨブヨのお腹を恥ずかしそうに触るところから一変、スタイリッシュな衣装に身を包み、晴れ晴れとした表情で見事にくびれた体を披露しています。そんな佐藤さんの現在について調べてみましたが、特にリバウンドしたという声も少なく、ほぼ変わらず体型を維持できているようです。6位、蒼井ゆりか。蒼井ゆりかさんはレースクイーンとして活動を開始し、ゆりっちの愛称で親しまれています。現在はグラビアアイドルとして活動を行っており、写真集の出版や撮影会などを開催していますね。グラビアアイドルとして活動を行っているものの、私生活で食べ過ぎてしまったのか、少々太ってしまった模様です。そこでライザップに挑戦することになり、
これまで以上に抜群の体型を手にすることに成功しました。テレビコマーシャルでは蒼井ゆりかさんが結果にコミットした様子が放送されたので印象的に感じた人も多かったでしょう。しかしライズアップ後にグラビアアイドルのイベントに参加した蒼井ゆりかさん、ライズアップで手に入れた肉体美は影を潜め、すっかりリバウンドしてしまいました。テレビコマーシャルで衝撃を受けた人も再び衝撃を受けてしまったでしょうね。5位、江戸晴美。お笑い芸人となる前は女優として20年以上も活動していたという江戸晴美さん、主に舞台に出演していたためテレビに出演する機会はあまりありませんでした。お笑いの世界に興味を持ったことで2006年からお笑い芸人として活動を開始し、エンタの神様に出演したことで一気にブレイクを果たしました。マネージャーとのトラブルなどが原因で一時期テレビから干された状態でしたが、現在も芸人として活動を続けています。2011年にダイエットを開始し、15キロものダイエットに成功したもののリバウンドをしてしまいます。更年期を迎え、年齢を重ねるごとに代謝が落ち痩せにくい体になったという江戸晴美さんは、今だからこそ健康的で綺麗な体を作りたいとの思いで挑戦を決意しました。2016年にライズアップでダイエットに再挑戦することを決意しました。その結果は約5ヶ月で体重マイナス18キロ、体脂肪マイナス 19% のダウンに成功し、スマートな美女に変身しました。今では昔のようにマラソンも楽しみと達成を喜んでいました。しかし現状維持はならず、ライズアップ挑戦前にリバウンドを経験していた江戸晴美さんはライズアップ後も完全にリバウンドをしてしまい、お顔も少しぽっちゃりとしてダイエット前よりも太ってしまいました。また2020年に自身の YouTube チャンネルにて体重が68キロであることを告白し、リバウンドを認めています。4位、マックスリナ。マックスのメンバーとして数々のヒット曲を世に送り出してきたリナさん、日々ダンスレッスンで汗を流すも、30歳を過ぎてからは徐々に太りやすくなり、ついた脂肪をなかなか落とせなくなってしまい、ダンスのキレも気になっていたそうです。これまで様々なダイエットを繰り返してきたが、いつも結果を出せず、理想のボディからはどんどん遠ざかっていきました。そんなリナさんに、同じ沖縄出身の弟分であり同じくライズアップのボディメイクに成功した元ダパンプのゆきなりさんからの誘いをきっかけにライズアップに挑戦。42歳になり代謝が落ちて痩せにくくなっていたリナさんは、今のうちに何とかしなければ永遠にこの体のままだと一念発起しました。ライズアップのボディメイクに約2ヶ月間挑戦し、体重 6.5 キロ減、体脂肪率マイナス 5.9%、ウエストマイナス 9.0 センチを達成。見事に引き締まったボディを手に入れ大変身。新 CM ではたるんだお腹を揺らしながら踊る様子から一変、見事に引き締まったボディでキレのあるダンスを披露しています。さらに CM では惜しみなく美しいボディを披露するため、約13年ぶりの水着姿にも挑戦しました。リナさんは、30歳を過ぎてから太りやすく痩せにくい体になってしまいました。ダンスのレッスンもしているし、自分なりにダイエットにも挑戦したのですが、どうしても昔のような引き締まった体には戻りませんでした。それでもライズアップのトレーナーさんが私のことをしっかり理解してくれて、私に合うプログラムを組んでくれたおかげで信頼でき、私史上マックスのボディを手に入れることができましたと語っていました。そんなリナさんの現在は少々ふっくらした様子ですが、インスタグラムに水着姿をアップするなど体型はキープされているようです。3位、ゆきぽよ。雑誌エッグのモデルとして活躍後、バチェラージャパンシーズン1に参加。そのキャラクターが全世界でブレイクし、本家アメリカのバチェラーにも参加しました。帰国後に日本のバラエティ番組に引っ張りだことなり、現在も多数の番組や演技でも幅広く活躍中のゆきぽよさん。もともと食べることが大好きで、新型コロナウイルスの感染拡大による自粛期間中、何も気にせずに食べ続け、
体重が1年間で約5キロ増加してしまいました。公開されたダイエット宣言ムービーでは、2ヶ月間で絶対痩せる、2ヶ月後見とけよと、ライズアップ挑戦への意気込みを力強く宣言していました。2ヶ月のトレーニングで体重は 51.4 キロから46.8 キロ、体脂肪率は 6.7% 減、ウエストも 11.7 センチマイナスすることに成功しました。そんなゆきぽよさんの現在は、ライズアップで 46.8 キロまでダイエットしましたが、ストレスが重なりリバウンドして62キロまで太っていたそうです。しかし今ではまた1年間のダイエットを成功させて50キロを維持しているそうです。ファンからは、もうほんとかわいい、メッサ眼福の一言、大人の女性の雰囲気が出てきていい感じです、安定の可愛さやね、など絶賛のコメントが多く寄せられました。2位、菊池亜美。女性アイドルグループアイドリングの元メンバーで、バラエティタレントとして活躍する菊池亜美さん、2018年の結婚で幸せ太りし、ぽっちゃりキャラが定着しつつあった菊池さんだが、夫と両親に綺麗なウェディングドレス姿を見てもらいたい、美しい妻として幸せな結婚生活を送りたいという思いから、ライズアップのボディメイクを決意。約4ヶ月間の挑戦で、体重 10.5 キロ、体脂肪率 6.6%、 ウエスト20センチを達成し、引き締まったボディを披露しました。ライズアップでは水着姿になっても喜びは止まらず、アイドル時代の水着撮影でもお腹を隠していた、こんなにがっつりお腹を出した、水着は着たことがなかったと目を輝かせ、こんな風に着ることができて本当に嬉しいとノリノリでポーズ。今後についても、バラエティはもちろんですけど、女性向けのことも発信していきたいですし、ファッション誌にも載りたいと抱負を口にしていました。そんな菊池さんですが、2020年に女の子を出産しリバウンドしていましたが、現在はファスティング法といわれるダイエット法で減量しているようです。3食はきっちり食べるんですけど、1日の最後の食事と次の日の最初の食事まで16時間空けると説明していました。産後ダイエットをされて痩せて綺麗になったと SNS 上でも話題になりました。仕事に子育てを両立させ、さらにはダイエットまで成功させて、素晴らしいですよね。1位、峯岸みなみ。人気アイドルグループ AKB48 の元メンバーで、バラエティ番組で大活躍中の峯岸みなみさん、何度かスキャンダルが報じられたものの、持ち前の明るい性格で乗り越え、熱心なファンに支えられ続けていますね。デビュー時から痩せ型というわけではありませんでしたが、時の流れとともに体重が増加し、ライズアップのテレビコマーシャルというチャンスをつかんだことで、美しい肉体美を手に入れることに成功しました。ライズアップに成功したのもつかの間、2017年にはすっかりリバウンドをしてしまったどころか、ライズアップに挑戦する前よりも太ってしまった模様です。アイドルにとってルックスは重要な要素ではありますが、峯岸みなみさんの場合、明るいキャラクターが一番魅力的なアイドルですので、こういった話題の方がファンの開拓につながるかもしれませんね。その後は再度禁酒にてダイエットし、ライズアップ後すぐの体重近くまで減量されていたようです。そんな峯岸さんの現在は、2022年8月に結婚した YouTuber 東海オンエアの哲也さんとの第一子を妊娠し、7月14日に出産したことを報告していました。妊娠中には、安定期に入ってからものすごく食べちゃう、食欲が止まらなくてと困ったような表情で語っていました。体重増えたりするとお医者さんには、ちょっとずつにしてくださいって怒られちゃうし、でも今からダイエットするのは良くないかなとか思って、何に振り切ればいいのかと複雑な胸の内を明かしていました。産後はどうしても体型の変化が起きてしまいますが、妊娠中から意識して食生活を送っていたようですので、無理なさらずに頑張ってほしいですね。これからの幸せな家族生活を祈っています。いかがでしたか？やはりライズアップ後はリバウンドを経験される方が多いように感じましたね。しかし、一度ダイエットに成功されているので、
ほとんどの皆さんは体型をキープされているようでした。健康のためにも続けることが大事なのでしょう。ライザップでは専門のトレーナーと1対1でトレーニングも行い、ダイエットに適した食事も指導してくれます。ダイエットに成功した後に食べ過ぎなければ必ず成功することができるのではないでしょうか。ご覧いただきありがとうございました。まだの人は登録と高評価をお忘れなく。またこのお時間でお会いしましょう。それでは。